パン工房ドリームの一番高い食本。値段を言うな。え？値段を言うだろ。だって高かったんだもん。ちょっと足んないな。何挟んだの？チーズとレタスとハムとか卵も焼いて挟もうかなと思ってるんですよ。あとはくくりかな。登山していく。スカスカなパン買って。なんと1本買ったんだけどね。2斤分なのあれ1本。そう。買ったんだけど、ちょっとスカスカでした。出来上がり楽しみにしてます。バイバイ。頑張ります。で口を押さえてる人がいる。無理だ。あ、無理。お、すごいすごい。ありが。できた？できた。できたって。しらす入んだ。へえ。適当でしょ。こういうメニューないっしょ。ほら、こんなにどうでもないと予定はなかった。まあまあ。出た。何麹ですか？コンソメ。へえ。何作ってんの？簡単なつまみを作ってます。汗ふきふき。
ごいね、宴の準備が着々と。うちでは何かが始まる。なんか動画撮り。ここは煮込まれてます。あ、やばい。崩れちゃったよ。本当だね。ポメ旅チャンネル、ジュリフェアブログ、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。